次は終点青森です。お疲れ様でした。まもなく終点青森です。5番線の到着、お出口は左側です。どうぞお忘れ物、落とし物なさいませんよう、お手回り品などよくお確かめください。津軽線の普通列車、蟹田行き、同じホーム、向かい側。6番線から20時22分。油川区内大分方面普通列車蟹田行き6番線20時22分です。青い森鉄道線の普通列車八戸行きは階段エスカレーター上りまして1番線20時24分、浅虫温泉野平寺三沢方面の普通列車八戸行き1番線から20時24分です。青森のお出口乗り換えのチラシと進行方向、後より1号線行きの階段エスカレーターをご利用ください。階段エスカレーター上りまして左側へ参りますと1番から4番までの各ホーム駅正面出口、また右側へ参りますと駅西口出口へと続いております。どうぞお忘れ物、落とし物なさいませんよう、棚の上、座席の周り、お手回り品などよくお確かめください。また降りの際は足元にも十分ご注意願います。5番線に停まりますお出口は左側です。今日も特急津軽7号ご利用くださいましてありがとうございました。終点青森到着です。